はい、今回はエランチオマーの構造と性質について解説させていただきます。エランチオマーは簡単に言いますと鏡写しの関係にある異性体のことですね。で、数ある異性体の中でもエランチオマーは特殊な性質を示す異性体なんですが、アミノ酸など天然に存在する分子に純粋なエランチオマーは多いので、実は身近な存在なんですね。で、今回はそんなエランチオマーの特徴を基礎から丁寧に解説したいと思います。ではまずですね、エランチオマーの定義から確認したいと思います。ある化合物の表像、すなわち鏡に映した際に現れる構造が元の構造と異なる場合、これらは互いにエランチオマーであると言うんですね。で、エランチオマーは立体生体の一種でして、表像の構造が異なる異性体という意味で表像異性体というふうにも呼ばれますね。で、最も身近なエランチオマーの例は右手と左手なんですね。右手を鏡に映しますと左手のように見えるんですね。で、左手と右手は似ているんですけれども、当然全く違うものですので、右手と左手は互いにエランチオマーと言えますね。で、分子の例を見てみますと、例えばこちらの乳酸はですね、表像がこのような構造になっています。で、これらの構造は一見同じに見えるんですけれども、元の構造をどう回転させても表像と全ての原子が一致するように重なることはないんですね。例えば右回りに回転させますと、水酸基とメチル基は表像と重なるんですけれども、水素とカルボキシル基は重なっていないんですね。ただ左回りに回転させた場合も、メチル基と水素は表像と重なるんですけれども、ヒドロキシ基とカルボキシル基はやはり重なっていないんですね。よって乳酸とその表像は似てはいるんですけれども、全く違う分子ですので、これらはエランチオマーと言えますね。では次に、分子がエランチオマーを有するかどうかの条件について説明します。エランチオマーを有する分子は対称面を持たない分子なんですね。ここが非常に重要なポイントです。例えばエタノールは対称面を持つ分子なんですね。で、このエタノールをその CC 結合と CO 結合を含む平面の上に置いてみるとこうなりますね。この平面に対してエタノールは左右対称な分子であるとわかりますね。よってこの平面はエタノールを二等分する対称面なんですね。で、対称面を持っているエタノールの共造はこうなりますね。で、この共造は元の構造が時計回りに60度回転しただけの同じ構造ですので、これらは互いにエランチオマーではないんですね。で、一方で先ほどエランチオマーの例として示しました乳酸は対称面を持たない分子なんですね。で、先ほどと同じように CC 結合と CO 結合を含む平面の上に分子を置いてみますと、先ほどとは違って異なる置換基がついていて左右非対称になってますね。なので乳酸は対称面を持たないんですね。で、対称面を持たない乳酸の共造は、こちらになりますね。で、先ほど解説しました通り、元の構造をいくら回転させてもこの共造にはなりませんので、これらは別の構造ですね。よってこれらは互いにエランチオマーと言えます。で、このように対称面を持たずエランチオマーを有するという分子の性質はキラリティと呼ぶんですね。で、またですね、キラリティを示す乳酸のような分子はキラルというふうに言いますね。一方で対称面を持っているエタノールのようにキラリティを示さない分子はアキラルというふうに呼ぶんですね。では続いて、ある分子がキラルなのかアキラルなのかを判断する簡単な基準を紹介します。一つの炭素原子に4つの異なる置換基が結合している分子は必ずキラルになるんですね。で、これなぜかって言いますと、こちらのエタノールの炭素原子のように
異なる置換機が3つ以下の炭素原子は2つ以上は必ず同じ置換機になるんですね。したがってこのようにある平面に対しては必ずその同じ置換機が向き合いますので左右対称な分子になれるんですね。よってキラリティは示しません。一方で乳酸のように4つともすべて異なる置換機を有する炭素原子はどの平面に対しても必ず向かい合う置換機が異なりますので左右対称にはならずに対称面が存在できないんですね。よってキラリティを示します。でこの4つの異なる置換機が結合している炭素原子のようにですね、キラリティを示す原因となる原子はキラル中心というふうに呼ばれるんですね。では続いてですね、エナンチオマーの性質について説明します。エナンチオマーは平面変更を回転させるという性質を示すんですね。でこれどういうことかって言いますと、まず平面変更と言いますのは特定の面上だけで振動している光のことを指します。でこの平面変更をエナンチオマーが入ったサンプル管に照射しまして、で透過してきた平面変更を分析しますと、ある一定の角度 α だけ平面変更が回転するという現象が起こるんですね。でこの平面変更を回転させる性質を示す分子は光学活性であると言われるんですね。まあ、つまり純粋なエナンチオマーは光学活性な分子です。でこの回転角 α っていうのはサンプルの濃度やサンプル間の長さ、また光源の波長によって変化しますので比較しやすいように標準の測定条件が決まっているんですね。つまりナトリウムの D 線を光源に用いて10センチのサンプル間でサンプル濃度 1g/ml で回転角を測定するというのが標準ですね。でこの標準条件で測定した回転角は非線高度 αd というふうに呼ばれまして、これはエナンチオマーの特性を評価する重要な物理量なんですね。例えば乳酸とそのエナンチオマーの非線高度 αd はそれぞれ -3.82 とプラス 3.82 なんですね。でこの非線高度のマイナスっていうのは平面変更を左回りに回転させたという意味で、プラスの方は逆に右回りに回転させたという意味なんですね。でこのように平面変更を左回りに回転させる性質は左遷性、右回りに回転させる性質は右遷性というふうに呼びますね。でこれらのエナンチオマーの非線高度の値を比較しますと符号だけが違っていて値は同じになってるんですね。つまり2つのエナンチオマーは逆方向に同じ値だけ平面変更を回転させるんですね。でこの性質の違いは非常に重要な知見です。でなぜかって言いますとエナンチオマーは構造がそっくりですので基本的に化学的性質も物理的性質も同じなんですね。例えば NMR や IR スペクトルは同じチャートになりますし、沸点や融点も同じなんですね。なのでどっちのエナンチオマーが得られたのかを分析的に区別するというのが非常に難しいんですね。だけれどもこのように平面変更の回転方向は違いますので非線高度を測定すれば区別することができるんですね。で実際には非線高度の符号がマイナスの乳酸はマイナス乳酸でプラスの乳酸はプラス乳酸というふうに区別して表記しますね。では最後にですねエナンチオマーに関するよくある間違いを紹介しておきます。でどんな間違いかと言いますと、キラルという言葉は純粋なエナンチオマーを指す言葉ではないんですね。でこれどういうことかって言いますと、キラルっていうのは単にエナンチオマーを有する分子という意味ですので、
エナンジオマの混合期までは指定していないんですね。つまりマイナスの乳酸が 100% あってもキラルですし、プラスの乳酸が 100% あってもキラルですし、50対50の割合で存在したとしてもその分子はキラルなんですね。一方で純粋なエナンジオマというのは当然片方のエナンジオマだけを指す言葉ですので、混合比で言いますと100対0あるいは0対100の2択しかないんですね。つまりキラルな分子は純粋なエナンジオマの場合もあれば、そうでない場合も数多くありますので、キラルと純粋なエナンジオマは違う言葉なんですね。でこれに関係して一点注意してほしいのは、純粋なエナンジオマーは必ず高額活性なんですけれども、このようにキラルはエナンジオマーが均等に存在する場合も含みますので、高額活性でない場合もあるんですね。でこれなんでかって言いますと、エナンジオマーが50対50の割合で存在する場合、マイナスの乳酸による左回転で、プラスの乳酸による右回転が打ち消されますので、変更は結局回転しないんですね。よって単にキラルというだけでは、高額活性とは限らないという点にご注意ください。はい、では最後まとめとして、今回の動画の重要ポイントを振り返りたいと思います。ある分子の共造が元の構造と異なる場合、これらは互いにエナンジオマーになるんですね。で、エナンジオマーが存在するかどうかは分子が対称面を持つかどうかで決まりまして、対称面を持たない分子はエナンジオマーを有するんですね。例えばこちらの分子を2等分する平面を描こうとしても左右非対称になりますので、この分子は対称面を持たないんですね。でこのように分子が対称面を持たずエナンジオマを有するという性質はキラリティというふうに言うんですね。でキラリティを示す分子はキラルというふうに呼ばれまして、一方でキラリティを示さない分子はアキラルというふうに呼びますね。で分子がキラルなのかアキラルなのかを判断する簡単な基準があるんですね。で1つの炭素原子に4つの異なる置換基が結合している分子は必ずキラルになるんですね。例えば乳酸のように4つとも置換基が異なっている炭素原子は、どの平面に対しても向かい合っている置換基が異なりますので必ず左右非対称になるんですね。よって対称面を持たずキラリティを示します。でこの炭素原子のようにキラリティの原因となる原子はキラル中心というふうに呼ばれますね。でエナンジオマーは平面変更を回転させるという特殊な性質を示す高額活性な分子なんですね。でこの平面変更の回転は非線高度 αd で評価されるんですね。非線高度はエナンジオマの特性を表す重要な物理量です。で例えば乳酸とそのエナンジオマの非線高度はそれぞれマイナス 3.82 とプラス 3.82 ですね。でプラスっていうのは平面変更が右回りに回転することを意味していて、マイナスは左回りに回転することを意味します。で各エナンジオマーの非線高度を比較すると値が同じで符号だけが異なっていますね。つまり2つのエナンジオマーは平面変更を逆方向に同じ値だけ回転させるんですね。でこの性質の違いは重要な知見です。でなぜかって言いますと、エナンジオマーは基本的に化学的物理的性質が同じで区別することが難しいんですね。なんですけれども、この非線高度の違いを利用すれば各エナンジオマーを区別することができるんですね。で、実際には非線高度の符号がマイナスの乳酸はマイナス乳酸、プラスの乳酸はプラス乳酸というふうに区別して表記しますね。はい、今回の動画は以上となります。最後までご清聴いただきありがとうございました。